モネが孤独に見える。おかえりモネ。第3週、ふるさとの海へのお話も終わり。第4週、みーちゃんとカキのお話が始まります。約4ヶ月ぶりに、ふるさと亀島に帰ってきたモネ。両親や妹、幼馴染との再会に笑顔がこぼれるが、昔のことも思い出し、複雑な感情になったようです。あの日、モネが見た光景。あの日、島にいなかったこと。あの日、何もできなかったこと。モネの心の中には、いつまでも残っています。2011年3月11日。モネの運命を変えたのは、音楽の高校の不合格の発表ではなく、大震災が変えてしまったようです。第4週のお話は、親に黙って仙台の大学から逃げてきた三男は、しばらく長浦家に滞在することに。そんな中、みちは辰巳じいさんの助けを借りながら、夏休みの自由研究で、牡蠣を卵から育てる地場採苗に挑戦していた。家業だけでなく、気仙沼の漁業の未来まで考えて、研究に打ち込む妹の姿に、モネは圧倒される。さらに、天候を読むことが、漁業にとっていかに重要か、次第に分かってくる。牡蠣の研究に励む道や、漁師になった漁と、自分を比べて落ち込む三つを、モネにもその気持ちがよくわかるのだった。工事の提案でバーベキューをすることになった長浦家。薪として積まれた木材を見たモネが、杉、クヌギと判別できるのは森林組合での仕事の賜物。しかし、辰巳じいさんも木材にとても詳しいことがわかり、モネは不思議に思う。辰巳じいさんは、昔船乗りはみんな木に詳しかったんだ。いい木を持っている山主を探して、大事にしてずっと仲良くしてた、と。翌日、工事は町で偶然寮を見かけ、声をかけようと追いかけるが、一緒にいたのは真治。会うのは久しぶり。しかし、二人の間にはわだかまりがあった。その頃、にわかに空模様が怪しくなり、あっという間に激しい雨が降り出し、モネが慌てて洗濯物を取り込んでいると、みちと辰巳じいさんが何やら言い合っている。みちが研究で育てている牡蠣について、二人の意見が違っていて、みちがやっているのは、たかが高校生の自由研究だと。辰巳じいさんが言うことに、みちが憤慨したのだ。その場はモネの機転で何とか収まったが、どことなく冷たい空気は残ったままだった。8月16日、お盆の最終日。盆船奉納の準備をする長浦家。モネたちが浜へ向かうと、アスミやユウトもやってくるが、寮の姿はなかった。盆船を奉納しながら、辰巳じいさんは亡き妻、マサヨのことを懐かしむ。三男は将来について、父、秀美と話せずにいたが、盆船奉納での秀美の度胸を聞き、もう一度自分の進む道を考える。そしてそんな三男に、浩二は、言葉をかける。みちは自由研究の牡蠣が思うように育たず落ち込んでいた。その上、ベテラン漁師たちから地場採苗の目標を笑われてしまう。そこへモネが割って入り、みちがどれだけ本気で取り組んでいるかを語り反論した。その夜、みちはモネが気象予報士の資格に興味を持っていることを知り、応援する。明朝、モネは登米に帰る前にずっと考えていたことについて
辰巳じいさんに聞いてみた。山で育った葉が川を伝って海に流れ、牡蠣の栄養になっていたことをモネは知る。亀島に帰ってから、つかめそうでつかめずにいたものをようやく実感できた。海も山も空も全部つながっていると。第4週はこのようなお話になるようです。予告の動画で一番目を引くのは、やはり亮の父、及川真嗣でしょうね。亮が警察官に頭を下げ、真嗣は他の警察官に肩を借りなければ歩けないほど酔っているのでしょう。そして工事に、金で首が締まるって分かってても、何とかするのが銀行員でねえの?と責めていて、工事は下を向いたまま何も言えないようです。さらに家でも未知が、そうやって両親の家にも船諦めさせたもんね。両親の家あんなに大変だったのに、と父工事を責めていました。両の父、及川真嗣は震災で自分の船を失ってから立ち直るきっかけをつかめずにいると番組のホームページにはあります。震災の時船を失い、新しい船を購入しようと幼馴染で銀行員である浩二に融資をお願いしたが断られたということなのでしょう。漁船の値段は30年以上前の中古だと大きさにもよるのですが、30万円弱で買えたりするようですが、第1話の時に乗っていた船は大きかったみたいなので、新品だと1000万円以上はするようです。それに、漁師さんは船だけで漁をするわけではなく、装備品にもかなりお金がかかりそうです。漁師さんは一般のサラリーマンよりも収入が高いイメージがありますが、平均年収は207万円だそうですが、遠洋漁業の漁師さんになると、新人クラスで約400万円、船長クラスで約800万円、そしてもっともらう方もいらっしゃって、カニやイカなど魚の種類によっても違うようですね。あの震災当時は、銀行もいっぱいいっぱいで手が回らなかったのか。工事は頑張ったけど上からの許可が出なかったのか。この件に関しては工事も悩んでいるのかもしれません。そして亮のお母さんのお話が全然出てこないのも不自然なのですが、第4週でわかるかもしれませんね。第3週のお話は、SNS などを見ると、このおかえりモネは、視聴者によって意見がかなり分かれてきたように思えます。映像や自然が綺麗で、物語が穏やかなので、のんびり見ていられるという方。インパクトや抑揚がなく、平坦なドラマという方。こんな意見が多くなってきました。確かに、前回の朝ドラおちょやんはインパクトが大きくジェットコースターのような物語ではあったので、そのギャップが大きくそんな風に感じるのかもしれませんね。そして悪者がいないという意見もありました。確かにそうかもしれません。ヒロインモネに今のところ一番冷たい人物は菅波先生なのでしょう。他はみんなモネに対して優しい人ばかり。まあ菅波先生も言葉がきついくらいで悪者ということはないですね。主人公の進むべき道や生活を妨害する人がいて、主人公はそんな人を乗り越えていく。そんなお話はこれまでのところ一切なかったのです。人生には好きな人もいれば嫌いな人もいて、モネの生活している中には嫌いな人はいないと思うくらいの穏やかさなのですが、
これから物語が進むにつれて、モネの進むべき道に立ちはだかる人が出てくるのでしょう。そして、心の中にある震災で負った心の傷を誰にも話さず、ずっと自分だけで何とかしようとしているモネ。彼女からはどことなく孤独を感じてしまいます。父、コウジが心配するのもわかります。森林組合の人たちに自分の悩みや心配などを打ち明けるには、まだ時間が足りないとしても、実家に帰って久しぶりに会った家族、久しぶりに会った友人にすらも話さず、島を離れたことも、音楽をやめてしまったことも、そして自分のやりたいことも、全部自分の中に閉じ込めている。モネは家族の前、友人の前、そして森林組合の人たちの前ではいつも笑顔なのですが、彼女は心の中にあるものを誰にも話さない。だから、なんとなく一人ぼっち。そんな風に見えてしまいます。次週は自分が目指すものは気象予報士だと、島を離れた理由も、音楽をやめた理由も誰かに話してほしいです。一番いいのは妹の未知でしょうか。それとも親友のあすみ。それともお母さん。モネはもっと心を開いてほしいですね。皆さんはどう思われますか？最後までご視聴いただきありがとうございました。